時間設計教室ですね。リズムに使える豆知識287回目。必要なクリアランスの確保ということですね。軸受けには使用目的、使用条件に応じて適正なクリアランスが必要であると。軸受け隙間はメタル組み付けの条件、運転による温度変化、その他によって変化も起こるので、これらを見越して適正な隙間選定を要すると。直径方向の隙間はもちろんのこと、軸の伸縮、軸受け位置の相対変化などに対しての配慮の対象であるということですね。こういうこの隙間ですね、こうせっついたりするので、こういう空いてるのは別に全然問題ないですけど、こういうガチガチになってるのは、これが、ここの隙間が適正じゃないと、勝ち合ったりするんで、変な悪さはしないような、そういう配慮が必要であるよということですね。